はい、どうも皆さん、トライアングルです。というわけで、はい、皆さん来ました。お待たせはしたかわかんないけど、いつもの恒例、ヤマトですね。今回、新長別じゃないけど、長別復刻で、まあ、ヤマトが来たので、このヤマト、千連で何体出てくるのかやっていきたいと思います。で、今回は例によってね、一応前編後編で分けて、まあ、一応、神獣ヤマトの時は、結局千連で何体だったっけほとんど出なかった気がする。けど、まあ、今回ヤマトはどうなんでしょうということで、最近ちょっとね、このサブの方ですけど、その結構200連で当てる企画の時でもさ、200連で2体出たりとかさ、2課だけどね、2課限定だけど、ちょっと運戻ってきてんじゃないかなということで、ちょっとこの運の今上振れを今やっていきます。で、今220個あるので、まあ、ちょっと個数が後半調整するんですけど、一応50連で11回なんで、まず40連引きます。で、まあ、44回引くことになりますね。で、あと単発で4回引いて、で、48回。で、まあ、一応、最後ら辺ちょっとうまく調整しますんで。はい。だから、まあ、とりあえず前編は500連いきます。はい。というわけで、じゃあ行きます。で、一応、この1回で、まあ、50連ということにさせてください。後半、1000連ぐらい、1000連近くで、なんとも言いますけど、調整します。はい。ということで、じゃあ行きます。では、まず、10連目。行くぞ。最近調子いいからね。Oh my.ゴンレス。お付き合い大事。まだ1000連。まだ10連。まだ10連目。次20連目だ。さあ、行くぞ。頼む。仲間はいる。ゲッターじゃない。ゲッターじゃなければ、ヤマトさんではないと。あ、おなみだ。ナミさんいいね。じゃあ次、行きます。30連目。行くぞ。いや、単発200回やった後だから、なんかすごい10連、楽に感じちゃうわ。いけ、ゲッターなあ、ゲッター以外出る。アタッカーとゲッター以外カタクナに出る。なんだこのモヤモヤする気持ち。まずいぞ。このままでは俺じゃなくなってしまう。あーこれかー。洗礼来たなー。洗礼が来たぞー。はい。というわけでじゃあここでね。まあ、最初だけ、まあ、最初見せなくていいか。とりあえずこれで、一応この後、まあ、いつも、40連で一旦終わってカットしますが、もしなんかそのヤマトが当たるんだったら、まあその動画にするというかね、する形になりますので、基本的にまあそのカットされてたらヤマト出なかったと思ってください。まあとりあえず最初だから全部見せようか。はい。というわけでこんな感じでダメでしたと。では次、次60連目になるのかな、いきたいと思います。はい。なんとあれからですね、どうだ ?20 分くらいの間に切り替わりがありまして、50個プラス10個、合計60個がちょっとなくな、配布がなくなったので、こっからは細かく、ちゃんと計算したいと思います。はい。一応単発全部引いたとか含めて、何回だっけな。一応合計次、85回になります。これ全部引いたら。はい。さっき48回。で、今回37になると思うので、だから、37連ですね。で、先ほど48でプラスで85。だから85連目まで行きたいなと思います。はい。これちゃんとここはちょっとさすがになんか数えないとちょっとめんどくさいことになってしまうので、というわけでじゃあ行きます。さあ行くぞ。いいよヤマト、いいよ別にもうリセマラ慣れたから別になんか全然少なくなっても大丈夫なんだけど、ヤマトが背面出てきてくれればそれでいいんだ。くそー、まだゲッターが一回も出てこない。あ、でもハンコックはいいな。これハンコックメダルのためにハンコックは嬉しいが、仲間がいない。いやでもゲッターあるいったー、違う、書くじゃない。いやーもう一体まだある。30連目さあいきます。30連目っていうか、まあこれでまあ約80連目ぐらい。ゲット来た。どうだ。あっ、ローアマルコかー。しかもこっちのマルコねー、まだあるな。アタッカーイエス。じゃあこっからちょっと単発で引いて、いきましょう。くそー、4回引きます。あれから、1日っていうか半日ぐらい経ちまして、追加で50個、まあ、ログインであれもらえたので、50連分ですね。これ約。まあ、50連分ぐらい引けるので、こちら引いていきたいと思います。合計135連ですね。すべて引いたら。ということで、じゃあ行きましょう。そろそろちょっとヤマト君来ないね。エネル君だ。違うんだ。僕が欲しいのは、ヤマトだ。エネルじゃない。それは分かって。爆死を求めてないんだ僕は。わかるかな。海賊無双4でもヤマトが出てきた。だったらバウンティーラッシュでも、いや爆死は求めてないんだな。うん。
カバジ、うん、あのワンピースカードではなんかすごい強いキャラなの知ってるんだが、私は爆笑を求めていないんだ、わかるかね。海賊無双4でもヤマトが出てきた、爆笑は求めてないんだ。違う違う、再放送再放送なんだよ。じゃあちょっとあと単発じゃ4回引きます。さあではこれが終われば172連目いきたいと思う。102連目っていうか、これ全てやって172です。いやー、また爆死が多くなってきたぞーい。まずい、なんか2回以外爆死がなんか多いな。いや逆に今2回をメインで引けば当たるんじゃないか。いや今そんなこと考えて、ゲッタ来た、ヤマトアプー。違うんだよ、落ち着け落ち着け。あ、ペローナいる、いいな、ペローナいいな。いやー、まずいですね、本当にこれはまずいですよ。いや仲、お、仲間がいなくても、でもディフェンダー、単発4回引いて、次行きまーす。いやー、まあまあ、でまだ200連ぐらい、まあ、まあ、300連引いて1体も出なかったらうーんって感じって思えばいいから、まだまだまだね、まだね。さあそれじゃあまた37連目いきたい、37連いきたいと思います。で全部引いたら209連ですね。はい、また爆死だよ、おかしいな、こんなに爆死が出ると思わないじゃないか。ちょっと待って、なんか最近さ、これガチャでさ、なんか爆死行きすぎて、なんかちょっと最近実況の頭が、実況ってか僕自身の頭がおかしくなって、 IQ が50ぐらい下がってる気がするんだけど、待ってくれ、僕こんな来た、あーらら、秘蔵は嬉しいがIQ が最近僕50ぐらい下がってる気がすんだよな。気のせいだと、気のせいであることを祈りたいけどさ、IQ50 は下がってるよね、やばいな。じゃあ246連合計ですね、いきましょう。いやー、もう山田くん来た、山田くん、違う、山田くんじゃない、なんとなくなんか次来るの山田くんって言おうとしたんだけどな。いや、この30連の、いや20連のうちに来ます、ヤマトは来ますって言ったらほんと来るんだと思ってた。やばい、次の流れ爆死じゃないの、2連続爆死じゃないってことは流れ的に爆死じゃない。ゲッター、ゲッター来い、みゃーなんでフル演出で、なぜフル演出で、でもキラーが来た、キラー使いてー、でも違う、単発いきます。よし、それじゃあいきましょう、そろそろヤマト君来てくれたまえ、283連目までいきましょう。よし、仲間がいる、ちょっと見るか、いやーくそー、もう宝箱、ちょっとさ、あの途中までちょっと見てみるか、その仲間がいて宝箱がどうかみたいな。お、いいぞ、そして、あー、まあ、これが金だったら見るみたいな感じにしようかな。フルエースの可能性があったらちょっと見る、そういう、そうしよう、そうしよう、なんかスキップよりそっちの方がなんかちょっと楽しめるわ、引くの。さあどうだ、お、仲間がいる、宝箱はある、どうだ、あるんじゃない、来るぞ、よっ、燃えるぬーかー、これは、いやー、高い一体かー、多分14からの赤とかだったかな、おそらく。あ、でもドフィー、このドフィーはいいね、あー、なんか出ないなー、いやでも仕方ないか、そんな簡単に超フェスは出んけど、けどね。では320連目までいきましょう、ちょうどこれが終われば320連になります。はい、一応ちゃんと電卓叩いて計算してるので。いくぞーい、さあ私は止まらない、もう ここささっと行こう、ここささっと行こう、仲間がいなければもうささっと行かせてもらう、全部仲間いないのはやめてくれ、頼む、一体一回ぐらい、よし、来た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 、そして宝箱、宝箱、うーん、めっ、くそ、やべえ、ヤマトが出る気がしない、嫌な予感がする、これ、待って、1000連で0体っていうのはちょっと嫌だよ、さすがに、それはちょっと泣いちゃうよ、僕泣いちゃうよ、それはちょっとやめてくれ、頼む。よし、では、357連目までいきたいなと思います。さあ行くぞ、仲間はいる、じゃあそのまま見ましょう、おお、宝箱あります、あります、ありま、マイナス1ポイント、どうだ、
あるぞ。いやー、一体かー。こっから多分失速したな、あれから。じゃあもう一回行きましょう。さあ、仲間がまずいてくれ。仲間がいるよ。宝箱は金ピカに光ってます。素晴らしき、この輝き。あー、旗が、シャンクス、旗がシャンクス金色、戦国がいい。今は戦国、あー、爆死だはい、では、394連まで、行きたいと思います。さあ、仲間いるということは、宝箱は木箱。そして、爆死。くー、仲間がいて木箱で、まあでもそっか、旗が赤、いやー、旗黒だったんかな。仲間がいないよー。2連続爆死だよー。やばいよ、まだ400連で、ヤマトまだ一体も来てないよ。まあ、リセマラだからね、仕方ない。お、あるか。な、てか、待って、ゲッター率全然ないわ。ゲッターが出てこない。ドキドキできない。全くドキドキできない、ゲッターがいないから。まずいですね。じゃあ次、とりあえず、394連目なんで、まあ、次が、まあ、400連目突入ということで。じゃあ行きましょう。はい、ですね、実は、先ほど394連目だったかな。そこら辺で多分終わってると思うんですけど、僕ってね、基本的に、この今、まあ40連とか、例えば引きました。で、一旦撮影を止めて、その後に、まあもう一回リセマラするんですよ。で、まあリセマラが終わりましたっていうタイミングでまた撮影始めてみたいな感じで、なんか、一回一回、その要はデータをね、その、まあ残して、十何個もデータがあって、そこを全部繋げていくみたいな編集でね、やってたんですけど、先ほどちょっと編集をしてたんですよ。全部繋げてっていうのをやってたら、なんと、394連目、先ほど終わったと思います。そっから先の100連分ぐらい、492連目までだったかな。そんぐらいまでが、なんと、画面が全て真っ暗になっておりまして、ちょっともう、多分、データが破損されておりました。残り3つ。で、まあ、じゃあね、結局ヤマトは出なかったんですけど、出ませんでした。じゃあ次、後半500連また次回やりますっていうのも、さすがにね、本当にやったのってなっちゃうじゃないですか。いや、やりましたよ、やったけど、本当にやったのっていう、やっぱり証拠がないので、考えたんですけど、もう正直もうこの後100連も、実は今もう深夜の1時なんですよもうちょっとやる、ちょっと体力がもうないので、前半400連、今回ですね、400連で、後半、600連引きます。で、合計1000連という形にさせてください。はい。前ね、やったと思うんですよ。400連やって、後半なんか600連で、1000連みたいなことやったので、またちょっと同じような感じですね。はい。申し訳ないです。というわけで、とりあえず今回は、このあたりで終わりたいと思います。結局、400連。まあ、撮影はできてないけど、500連ですね。500連で、ヤマトゼロでした。はい。でも動画では、一応400連でヤマトゼロですので、ちょっと後半、一気に、まあ、後半のね、一応撮影する600連分では、なんとか、ヤマト出てくれ。頼む。お願いだ。できれば、リセマラの最後の最後の1000連目で、ヤマト出てきてくれるのが一番理想。ヤマト使えるから。はい。というわけで、じゃあ皆さんお疲れ様です。よければチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。ちなみに、ヤマトの使った動画も撮っておりますので、こちらのサブの方では、また動画にしたいと思います。はい。じゃあ皆さんお疲れ様です。バイバーイ。